今からのシャンプーが終わったところなんですけれども、これからトリートメントしていきたいと思います。ではこちらの方を、モモンガのウォーターですね、モモンガパウダーとお湯です。お湯が 10に対してモモンガが10対1です。これを混ぜます。で今日は、ブリーチのメッシュを入れてまして、バレヤージュですね。で、オンカラーもしている状態になります。でブリーチしてる場合は基本的にモモンガオイル還元剤は使う時もあるんですけど、まあ、基本的に僕はあんま使わないでこれだけでいきます。結構最近メッセージで作り置きはどうですかっていうことを聞かれるんですけど、作り置きしてても大丈夫だと思います。染み出してですね、くれますので、ただエタノールとか入れた方が腐らないのでいいと思います。で、これはエタノール水ですね。浸透率上げます。でお湯をためて循環させます。はい、循環させていきます。ただですね、白髪がすごい多い方とか、モモンガのちょっとヘナ使ってますから薄いんですけど、その染料自体の働く部分に関しては。なんで少し薄くおどろになる可能性があるので、まあ、ちょっとそこは把握した状態でやってください。例えばブリーチとかで結構抜いちゃって、アッシュが強く出すぎた時とか、これ使うとすごく綺麗な、薄いペールイエローみたいのをベースに入れてるような感じなので、結構綺麗にこの青みになりすぎアッシュの色が出すぎづらい自然な感じに仕上がります。まあもちろん髪質も向上しますし、はい、このような感じでこう先っちょでこう揉み込む感じ、こうですね。これが肝心。トリートメント、これ四季のトリートメントなんですけど、つけて、はい、いつもと一緒でいっぺんに流します。残留物を取っていきます。頭皮の、はい、これで終わりまして、で水を絞ってたら、この上に、流さないこの、ムササビクリアコート、こちらをつけます。ムササビクリアコートをつけると白い液体に変わるんで、これを全体にまぶします。はい、洗濯のりのみたいな役割ですかね。ちょっとパリッと仕上げてくれて、腰を出してくれて、あと髪の毛もホールドしてくれるので、結構これやっていくと切れ毛とかも防止してくれるので、アホ毛とか切れ毛とかが軽減できます。使っていくと、はい、このような感じですね。でこれは流しません。で終わりです。